それではマリオカート8の続きやっていこうと思います。前回 150cc をクリアした後に地道にプレイを続けて、ようやくハンコを90個全て集めることができました。そしてグランプリモードでは 150cc で全てのカップにおいて三つ星評価を得ることもできました。これは結構大変だったけど面白かったかな。コインもいっぱい集まりました。そして今回からいよいよミラーモードに挑戦していくわけなんですが、まあミラー言うても所詮はただ左右が反転してるだけですからね。これが上下逆さまとかならまだしも、右が左に曲がればいいだけなんだから、こんなもんひとひねりにしてくれるわ、というわけでやっていきましょう。プレイするキャラクターは誰がいいかな。まあ今回は小手調べというわけでマリオでやっていきましょう。そしていろいろパーツは増えているんだけど、ミラーモードではランダムっぽく選んでいきましょう。ほい、おっと、まあ、いや止まっちゃったけど、おお、結構うまく回らない。よし、スニーカートにゴールドタイヤ、そしてスーパーカイト。お、なかなかかっこいいじゃない。ゴールドなところがちょっと派手だけどね。よし、じゃあこれでやっていこう。そして挑戦するカップはもちろんキノコカップ。 OK。 最初のレースはマリオカートスタジアム。まあミラーコースなんてね、大したことないですよって言ってるけど、内心ちょっとドキドキ。あ、マリオカートっていう看板も反対になってる。これ全体的にミラー状態なの。お、いいね。まず左の方に曲がって、ほい、おお、なんか違和感ある。次は右に曲がるんだっけ。おお、危ない。誰かがブーメランの餌食になっちゃったけど、おっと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 、あれ、どこまで行っちゃうのこれ。まあいいや、この辺にバナナ置いちゃおうかな。ほい、そしてジャンプ。おお、そっか、ミラーだから逆側にあるのか。ほい、オッケー、よし。まあ、最初のコースはそんなに難しくないから、それほど戸惑うこともないかな。緑コーラを真ん中で後ろに投げちゃう。おっとと、自分で置いたバナナがまだ残っているだと。ほい、お、ギリギリかすった。よし、いいね。後続とは、うん、40m ぐらいは離れてるかな。そんなんでもないか。これは取っておこうかな、ブロック用。ほい、おっと、来た。狙い通り。オッケー。バナナがなければいいんだけど。オッケー。ほい。よし。あとは、インを攻めて、あっという間にゴールイン。おっと。オッケー。危なげなく1位でクリア。うん。まあ、最初のコースだからね。それほどミラーだからってことはないかな。じゃあ次のレース行きましょう。セカンドレースはウォーターパーク。おお、あらゆるものが反転してるから読めない。お、あ、そっか、反転してるからスタート位置も逆なのか。ってことはまずここは左に曲がるのかな。ほい、よし。そして外側、コインゲット。ほい、なるべくコインも集めていかないと。びっくりした。おい、おっとっと、え、投げちゃえ。イエス。ほい、もう一回投げちゃおうかな。おっとっとっと、ほい、よし。お、
ここはぶつかりつつコインゲット。あ、コインは下の方が多いのかな。まあいいや。おお、やばい。これは甘んじて受ける。くそー、このバナナ踏んじゃえばいいのに。おお、バナナが見て見て走行ラインの邪魔をしちゃった。あぶだぶだい。ほい、なんか結構ミラーモードって簡単かなと思ったけど、ドリフトするタイミングがちょっとつかみづらくなった気がする。惑わされないように頑張っていこう。おお、ほい、オッケー。真後ろにはドンキー、この辺かな。ほい、ちょっと外れちゃったかな。ほい、今度は内側。ほい、この辺かな。おっと、ちゃんと近づいてきた後に投げてくる。さすがゴリラ、頭がいい。ほい、どうするかな。ブロック用につけておこうか。おっと、足元、今のは普通に。おー、色がちょっと水色だったから見逃しちゃった。どうする、今何持ってた。おっと、ここはガード。おお、え、何があった。今ピーチがダッシュキノコ持ってたからやべえと思ったけど、おお、気になる。これはハイライト見ていこう。マリオがゴールするところで何か起こってるかな。このまま見ていけばいいかな。うん、ミラーコースはね、大して難しくないって侮ってるから、なんかドリフトする角度とかタイミングをよく間違えてる気がする。このままだと後半危ないかも。あ、これ赤コーラ持ってたのか。これはでも緑コーラでブロックできると思ったら、あ、これはピーチ無念。なるほど、ダッシュキノコで抜いちゃってマリオを狙ってきた赤コーラがピーチに当たっちゃったんだ。あー、これはひどい。 OK、 じゃあ次のレースに行きましょう。サードレースはスイーツキャニオン。ここがミラー反転されてると、ミラー反転っていうちょっと言葉おかしいかな、左右反転になってるとどうなるかな。あの分岐してるところがちょっとわからなくなっちゃうかも。慎重に行こう。ここは2段階のターボに行きたい。 OK、 そしてあ、これは我慢。加速が終わった後に奥、ほい、よし、あ、だったらピー。ここはコインは無視して、普段だったらこのピンクの方に乗ってったんだっけな。おっといきなり四角を邪魔されてるぞ。ほい、おっと、あらどこ行くの。ほい、おお、結構操作しづらい。あ、やばいやばい。オッケー、いいぞ。今回は結構ブロックできてる。ほい、おお、危ない危ない。内側に逃げて、もう一回こっち、ほい、いいぞ。これはまた持っておこうかな。おっと、あ、しまった、使っちゃった。痛い、くそー。トゲゾウは大体何もできないからしょうがない。さあ、ファイナルラップ。姫様が復讐している。おっと、あと、どうなる。おお、空中で撃墜、すげえ。つか赤コーラはどういう理屈で飛んでいってるんだ。深くは考えないことにして、今度は青い方行っちゃう。ほい、青い方に行けば普段と同じ操作になるか。左右反転の反転。お、ど
うする。バナナをキープしておくべきか。おっと、あっ、しまった。こいつ噛んでくるんだ、知らなかった。でかいだけで油断してたけど、うー、やばい。ほい、あぶねえ。いやー、しまった。あんだけバカにしていたミラーコースでやっちまった。いや、単純にイカスミでごまかされたっていうところもあるけど、あとあのフラワーパックン、ハリボテじゃなかったんだね。いやー、びっくりした。じゃあ次のレースに行きましょう。ファイナルレースはドッスン遺跡。ここはまあミラーになってて困るところ、まあ全体的に困るのかな。じゃあ頑張っていこう。ここで1位を取っていかないとやばいかも。ほい、おっとっと、ベビーマリオが軽い。所詮大人のマリオにはかなわないのか。ほい、右側に行こう。ほい、おっと、行って、これはちょっとブロックをこねろ。よし、ちゃんと偏差射撃できる。これはおっと、しまった、あぶね、タイミングミスって危ない危ない。ほい、あ、結構ミラーがきついぞ。おお、よかった、空中に飛んでて。空中って当たる場合もあるし、下の方に行く場合もあってよくわかんない。どうするかな。おっと、危ない。バナナに気をつけつつインでいく。これは開いてないからそのまま行って、ここは左右反転してるだけだから反転の反転で問題ない。ほい、よし、あっと、来た。ほい、おー、やったぜ。持っててよかった、スーパークラクション。ほい、よし、トゲ像破壊は結構でかいぞ。ほい、ここはどうする、ちょっとやばいか。よし、このアイテムでブロックできるものが出てくれば。ほいっと、危ない危ない危ない。おー、ナイススルー。ほい、おっと、高くジャンプしちゃったからジャンプ台に乗れないだと。ほい、そしてもちろんここに挑戦。ほい、オッケー、ふう、なんとかいけそうかな。フィニッシュ。おお、ギリギリ1位になれた。よかったよかった。よし、じゃあハイライトを見たい。トゲゾウコーラを破壊したところを見てみたいな。おお、親子マリオの対決子供相手だからって容赦はない。あれ、これは最後の方じゃない？あー、ちょうど見られないか、しょうがないな。でもミラーモードになってるとなんかこう操作がちょっと違和感あって、グライダー状態で連続ジャンプとかちょっとやりづらかったかな。 OK、 じゃあ次に進もう。というわけで、ミラーモードのキノコカップ、なんとか総合優勝はいけたかな。いや、でも左右反転って結構侮ってたけど、小さいミスが積み重なっちゃう感じかな。あ、スイーツキャニオンではひどい目にあったか。あれはイカスミに目を惑わされたと思いたい。というわけで、最終結果は53ポイントで総合優勝。おー、よかった。このトロフィーももしかしたらミラーモードになってるの？なんか、なってそうな気もする。キノコさん自体が
左右対称だからいまいちわからないけれど、おーっとちょよく見えないな。あ、でもこれ左右反転になってないっぽい。 M っていう字が、あれ M っていう字は左右対称だよな。どうしよう。じゃあまあいいや、特に何ももらえない、寂しいな。あーなるほどね、ミラーグランプリ結構やばいかも。練習しないでもいけるかなと思ってたけど、場合によっては、うん、でもあの分岐するコースはなんていうのかな、いつもと逆側に行けば普段通りのプレーになったりするから工夫もできそうですね。よし、まあ優勝できたのでよしとしましょう。じゃあ今回はこれで終わりにします。ではまた次回よろしくお願いします。